条から環状線外回りに参ります西九条大阪京橋方面行きです。各駅17時37分の発車まであと3分ほどお待ちください。この電車は階段付近の車両が大変混雑いたします。前後の空いた車両へ分かれてのご乗車をよろしくお願い申し上げます。階段付近の車両はこの後大変混み合います。前後の空いた車両へ分かれてのご乗車をよろしくお願い申し上げます。分散乗車に皆様のご協力をお願いいたします。携帯電話はスマートフォンなどを歩きながら操作することが走行中の列車との接触や線路の転落の恐れがあり極めて危険です。歩きながらの操作はおやめください。皆様のご協力をお願いします。1番乗り場停車中の電車は17時37分発普通大阪京橋方面天王寺行きです。この電車の前から5両目4号車は女性専用車です。皆様のご理解とご協力をお願いします。 The train stopping at track 1 is the local train bound for Osaka, Kyobashi, and Tennoji. まもなく発車いたします。次は安治川口に停まります。
3番乗り場側のドアから先に開きます。ドアから手を離してお待ちください。環状線内回り弁天町新今宮天王寺方面お越しのお客様は右側のドアを降りた先向かい側4番乗り場からお乗り換えください。阪神線はお乗り換えです。西九条を出ますと環状線外回り大阪京橋方面各駅に停まります。
福島です。お出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。
終点天王寺まで各駅に停まります。次は玉造に停まります。
線座席付近では混雑時には電源をお切りください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。まもなく寺田町です。お出口は左側です。関西空港線、大和路線と近鉄線、関海線、地下鉄線はお乗り換えです。環状線外回り新今宮、弁天町、西九条方面はつきまして同じホームでそのままお待ちください。